ワーケーションありがとうございます。最高のビルバンまでまずは腹ごしらえしますか。上がらないでしょ。でも今上がんないですね。万能再生機。しぶたいです。いろいろ道具は買ってきたんですけど、こんなことに使う予定ではなかったんですけど、
きたいと思います。工事の隣で工事やってる方にワイヤーで引っ張り上げていただいて無事に脱出できました。いやー、ぬかるみはちょっと舐めてましたね。ぬかるみは危険です。それはちょうど反応だよな。浮くの知らなかった。なんかでも浮くって聞いてたけど、浮くって何ってやばい。浮いて遊ぶと。あ、今日しょ。あー、間に合った。今日しょ。おはようございます。しっかと思ったけど。そこね。どうもどうもどうも。メインディッシュ的な感じです。中入ります。おお、いいじゃない。あ、中見てきた？え？中見てきた？さらっと。いやでもちょっとちゃんともう一回行きたい。ちょっと遅くなっちゃったからさ。